どうも皆さんこんにちは、ナッチでございます。はい、ということで生放送お疲れ様でした。さっきほどね家に帰ってきました。現在は8月の12日でございます。すごい雷がやばいのよ。ちょっと動画に入るかもしれませんけど、僕のお腹の音とかではないのでね、お気をつけください。ガチャが5つも来てます。最近ねこのシリーズよくやってますけども、なかなかないんでね、この5つ並ぶってことはね。友情ガチャ、レアガチャ、スーパーゴッドフェス、夏休みガチャ、ガンホーコラボガチャということですね。さあではまず友情からいきましょうか。友情は基本僕育成してませんので、ルッチルとかあとはヘラクレスか、まあカードだ、いやカード出たらまずいよな。ホルスとか塗り絵系か貴族生だと助かりますね。いきましょう。まあ本当はダイヤが欲しいんだけど、今回に関してはダイヤが出ると困ります。銀です。オッケーオッケーオッケー。劉備なら多分育成されてますので、こいつね使っていきましょうか。意外と強いんだよね。覚醒たくさんあるし、スキルもそのままなんでね、使えなくないです。じゃあキーパーを目指していきましょう。レアガチャいきます。レッツラーゴー。竜神ってことは何だろう。椿とか入ってるんですかね。銀卵からの、お、いいぞ。ちょっと押すばっかだけど、キッパーはできている。スサノオさんね、オッケーです。スーパーゴッドベース一番熱いんで最後にしましょう。夏休みでソニアを引きたいと思います。ソニアしかないよね、だって切ってね、ないっすよね。ソニア引きましょう。ゴエモンとか NG やで。ダイヤは出そうな。よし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 、2パー2パー2パー。まあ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 、劉備で封印はねガバくなってますから。リヴァイアさんとかね、指針とかね、まあまあ。はい、ガンホーコラボいきましょう。ガンホーコラボはですね、メルクリウス、ヘレネ、ライザー、下の2人は強化されてますので、前回の生放送から熱いですね。ここは木をつなげてほしいところ。ジョージ、おなしゃす。金いいよ、金でもいいよ。はいはい、ドラゴンタイプは4倍。なるほど、まあでも強くなりましたからね、この辺もね。ちょっと待って、リーダー角がおらん、リーダーがおらんよ。ここで引いていきましょう。コンボ系がいいですね。最近なんかリーダーが引けない問題があるんですよね。マドゥ無難に OK、あとはリーチは多分色がないんだよな。カエデもまあ使えなくはないか。あとカーリーとかね、アテンとか、まあ、その辺もあり。でこの辺ならばまあコンボ系か多色かっていう。何属性が何倍系はやめていただきたいです。お願いします。どこでしょう。魔女魔女魔女、まあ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 、非属性が 1.5 倍。誰だリーダーは、誰だこれ。スサノオさんは木の2コンボだよね。論外ね。ドラゴンタイプ、一応ドラゴンタイプではあるんだ。で、あんたもドラゴンだったよね。ドラゴンだね。で、あんたはドラゴンじゃないよね、さすがに。ドラゴンなんだよね、まさかのこいつか。でもこいつ使うぐらいならこいつリーダーの方がええやろ。7コンボは乗るわけだし。で、スサノオさん、あえて、こっちで止めるってのあり。非属性なんで。持ってない。はい、持ってなかったです。最悪や。組んでみようか。一旦な。こんな感じですよね。まあ、多分指が、1、2。まあ、ほとんどないんで、こっち側は指にして。で、スサノオさんは一回覚醒できるかやってみよう。覚醒できそうですね、これね。できますね。じゃあ、スサノオさん、この状態にします。オッケーオッケー。はい。じゃあ、これベースでやっていきましょう。スキル上げとか合成していきます。とりあえずベースはできました。多分ね、デルピューネのスキルってなんだ？ドラゴン4倍か。これ使えるんで、チェスターにとりあえず、
風神劉備も意外と使えそうなんだよな。悪くはねえんだよな。ただ軽減がスサノオさんであるから、そうだな、劉備に、ジンですね。いやジンいらんか。どうしよう。追い打ちがあるんだよね。意外と優秀なんだよなこのパーティーな。エンハール軽減あるで、ジンがあるで、封印がある、バインド回復もないわ。バインド回復ねえけどこいつ受けるもんな。なるほどね、バインドが怖いぐらいか。ただ劉備に耐性をつけてこいつがバインドされないかって言われたらそんな保証はないので、ドラゴンエンハンスがあるで軽減がある、誰何つけよ。だって別にブブも怖くないってことですから。これ落ち込んなし、8コンボで上昇7倍、困ったな。ドラゴン4倍ってほとんど代用ないと思うんですよ。てかむしろそれが最高なレベルだと思うんですよ。まあ、スサノオさんにライナーつけるぐらいですよね、やるとしたらね。多分たまんないんで、劉備なんかつけたいんだけど、ジンつけとくか無難に。よし、それでいきます。さあちょっと準備に結構時間かかってしまいましたね。フレンドはどうしようかな。待って、ベルキュネのレベルがちょっと中途半端なので、あげれるものがあったかな。ありません。デブを買います。多分こういう時のためにあるんだろうな。誰が買うんだって思うんですけど、こういうね、もうどうしようもないって時に使えますからね。落ち込んがないんで 7×6 がいいんですけど、前回イルミナで買っちゃった感があったんで 7×6 もなるべく避けたいんだが、8コンボは安定しなさすぎるよね。軽減7倍、なんで困ったな。ジョイラは強すぎるんだよな。ジョイラディアブロスはね、ちょっと無難に強すぎるんで封印したいんですよ個人的に。どうしようもないけど、どうしよう。イルミナかな。 7×6 マス非光同時強いんだよなこいつもな。難しいですね。かといって多色で色が揃ってるかって言われたら、闇以外はあんのか。でドラゴンがたくさんいる、あいつアリじゃね。レクーでいくか。レクーでいきましょう。ちょっと98は許してや、いくぜ。リクーなら HP バッチだったな。指いらんもんな。指に、いや HP にしていいですかね。あの1回がめんどくさいとかじゃなくて。さあ気を取り直していきましょう。レッツラゴー。6000ぐらい増えましたね。さてさて、ドラゴン、そうだよね、劉備以外かかってるんだから倍率は割と統一感はあったんだな。さあやっていきましょう。生放送ではね、割とパズルが安定していたんですけど、動画になるとね荒ぶります。安定してないですね。8コンボ厳しい。これ今色はなかったの、リクーさんの消えてなかった、倍率出てませんでしたね。それすら分かってないっていうね。よいしょ、これは出るよね。あれ、リクーさんは危ない。5色か、5色消えてなかったのか。こうでしょ、でこうでしょ、こうでしょ、これ全部消えてんじゃん。これで倍率は、あ、出てますね。よかったよかった。ちょっと渋いぞ。通常盤面の光ゼロ。光がねえんだ。僕は気づいてしまったよ。じゃあ光以外を消さないといけないんだね。どこに全属性があったんでしょうか。このゲームから光属性という存在を抹消していました。じゃあ今のも回復を消さないといけなかったわけだ。やばい。これはやばい。落ち込んこないと死亡です。皆さん今までありがとうございました。また会える日まで。
8コンボは組めたんだが、てか落ち込んなんて来るわけねえんだよ。いけたわ、奇跡や。水がないイコール最大出ません。水がないイコール最大出ないドラゴン。ちょっとしんどすぎるドラゴン。どうしよう、ルミナで正解だったかな。さすがにね、8コンボ要求プラス一色なかっただけで倍率最大出ないドラゴンはね、やばいと思うんですよね。なぜ気づかなかったんだろうか。8コンボだよね。いや、ガチパでやるなら、ガチパで挑戦するぐらいならいいんですけど、もうガチじゃないから。ガチじゃないパーティーなんで、なかなかに頭悪いことをしてる気がするんですよね。7コンボですよね。まあ1体しか動かないからいいんだけど、光、水もねえもんな。欠損率異常だわ。よよよ、色余りすぎー。多分倒せないよね。耐えることもできないんではないでしょうか。ほら、イルミナかイルミナか知らぬいまいかって言われたらどっちでしょうね。 7×6 じゃないと無理なんですよ、これ。さすがに厳しいんですよ。まあイルミナはこの前使ったんで、じゃあ知らぬいまいでいきたいと思います。こうなると楽勝だと思うんだよね。そこのね、バランスが難しい、非常に。ただ光がなかったのは僕の責任です。頑張ります。こうなるとさ、指バッチだったんじゃないのっていう話。まあ、そこはいいか。楽勝になっちゃうんで。指は我慢しましょう。まあ、落ち込んがないからね。そうだね。落ち込んがないから、自分のパズル次第では死に一直線という可能性がありますので、それをね、ちょっと。それを気をつけながらやっていきましょう。さすがにないっすね、そんなミスは。きっとね、ここで闇ザナミがあったらやばかった。さあ頑張っていこうぜ。はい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 、これはこうしてこうしてこうして短縮きちゃったね、なんだかんだね。ただまあね、8コンボさえしてればいいわけですから。だよね、8コンボと7コンボなんでね。イルミナと違って欠損に強いのもありです。てかイルミナを連れてきていたら、継承してきたこのベルダンディとか、あとこのね、ゴーダンゼミ王のスキルが無駄になっちゃうんで、量そんな消せたな。今3つ残しなかなかすごくないか。はい、リュウビさんさようなら。そう、貴族戦にバインド回復役を任せるとこうなるんで、任したくなかったんですよ。さっきね、そんなような話をしましたけど、ギリ8コンボ。あ、耐えないんだ。なんか耐えそうだったけど。ピュアスマイル。まずいですよ。列回復誰もおらん？おらんか。これまずいですね。ご利用していけ。デルピュ姉さん、神キラーではなかったよね、確かね。ここはイルミナ、ここはイルミナが良かったな。固定でいけますからね、最悪ね。倒せないよね。まずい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 。これなんだ？火を3個生成、いらんな。グラビティでしょ？火消されたでしょ、しかも。で、しかも読み玉が11だったっていう恐怖ね。恐怖っていうか、絶望ね。次のターンで劉備が帰ってきたところでだし、落ち込んにも期待できないのがこのパーティーのやばいところです。あ、今落ち込んくんのか。そうかそうか。もう使ってけ、スキルは極力。闇と回復を機に変化。スサノオさんに頑張ってもらうか。ウェイで。闇と回復いらんもんね。消して、で、強化ドロップを落とします。木の量やべえ。木の量やべえ、これ。
レイとかじゃなくて、とりあえず分割を考えよう。いきます。 7.5 秒。そこにウェイを置いていけ。で、ここにもウェイを置いていけ。さあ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 、落ち込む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 。強化ドロップ10コンボ強化きました。貫通していきます。あぶねえ。よくやったよ、よくやったお前ら。バインドされてね、あえて落ち込みをなくしていくってスタイルね。だからこれバインドが逆だったらやばかったよね。こっちが受け取ったらさ、まあ受けないんだけど、受けるとしたらね、やばかったよね。いやー怖かった。さすがに玉ドラで敗北はね、笑えませんから。笑えないし、もう2回ぐらい挑み直しちゃってるんで、これを最終試合にしたいところではあります。まあ、こいつはね、楽勝ね。はい、お疲れ。なんだかんだアルテミス最近出ませんからね。チャレランにはね、出るんですけどね。闘技場にはいないんで。まあ、チャレランはもう避けれませんから。闘技場で出ないのは嬉しいような、悲しいような。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。これ舞ちゃんカラーなんで吸収が炸裂しません。 AI 頑張った。メイメイも大丈夫。これチェスター頑張ってますね。ここで 20% チェスターがいなかったらね、多分 100% ではなかったんで、なんだかんだもうみんな活躍してるよ。すでに劉備もね、変換してくれたし、スサノオ貫通してくれたし、舞ちゃんもね、ドロップ落としてくれたし、まあ、デルピュネが最後ね、きっと遠派で頑張ってくれますから。しかもヒカーリー来たら激アツ。よいしょ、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 よいしょ。OK。さあ、九州向こうの方なんですが、あと7ターン嘘だろ？なんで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 そんな重たい、なんでそんな重たい。死んだ疑惑が出てきた。ヘイストが1個あります。それだけです。スサノオ使って受けれんかや。ワンチャンあるか。ないよな、激減じゃないもんな。でもしゃあないよね、そんな耐久力はないしさ。スキルがないのかな。別にあいつは使ってないしな。3ターンだけ待ってくれるみたいです。7コンボ調整いきましょう。4、5、6。これで7、これは7のはず。7コンボだと 4.5 倍しか出ないので、削れるみたいな展開。何かが吸収されている。神キラー。火は消さずにいきます。1、2、3、4。5、6、7。どうだ、光もダメか。これはいけるんですね。いや、きっつきっつ。火消えるで、こんな7コンボもせずに火をたくさん消す作戦でいきます。ウェイもありますね。ウェイ組んでもだーい、いや怖いな、怖いけど組みたいな。ね、怖いからやめとこう。7コンボしません。3、4、5、6。これで。一応、常時倍率があるんで、まあ、多少はねってとこなんですけど、威嚇ない、威嚇。威嚇はないですね。スサノオさんを使って、思いっきり耐えたいと、思います。無理だろうな。4万体力あって一応両方軽減はありますと。耐えましょう。今削った意味はなくなってしまいますが、行きましょう。頑張って。実際さよならの火力とかあんま覚えてないんだよな。さあ軽減は入りました。どうなるんでしょうか。
8万。8万は無理。いやー、あと1ターンでしたね。惜しかったな。だから、まあ、玉ドラで全て決まったみたいなもんですよね。てか、デブメタでコンボする前に気づけばな。最近こういう負け方多い気がする。ソティスを忘れがち。いやー、悔しい。悔しいけどなんか、いけそうでいけないパーティーでしたね。はい、まあ、しゃあないっす。また、次回頑張りましょう。